きます。今日はご参加ありがとうございます。すみません、もうちょっと生中いっぱい開けた後なんですけども、僕が大好きなので、ここでいろんなお話をさせていただいて、とても嬉しいです。またこういう機会がありましたら、お話しさせていただけたら嬉しく思ってます。ごめんなさい、ちょっと酔っ払って頭がうまく回ってないんですけども、今後ともどうぞよろしくお願いいたします。本日は本当にありがとうございました。